現在パラグアイのショッピングモールに来ております。はい、入ります。人との感覚を取るためにこのような矢印があります。ここはホームセンターです。日本と比べるとパラグアイでの価格は、まあ、安いものもあれば高いものもありますが、基本的に少し高めかなと思っています。本屋がありました。日本と比べるとパラグアイは本屋が少ないです。綺麗なカフェです。 UFO キャッチャーがありました。懐かしのケロケロケロッピー。フィラもあります。子供服の店です。マッサージ屋もあります。パラグアイの映画館です。日本と比べると随分安いです。マクドナルドカフェは残念ながら閉まっています。このブランドも安くて高品質の服があります。ここのカフェはなんか美味しいと最近評判です。カフェマルティネスです。なんかアルゼンチンのブランドのようです。アディダスもあります。HP ストアもあります。なんかパラグアイらしいマウスパッドです。すごいいいデザインです。ここの服屋はかっこいいデザインの服が多いです。私の好きなブランドです。美容院です。ピザハットもあります。マッサージチェアがあります。非常に安いです。非常に安くマッサージができます。ここのスイーツは本当に美味しいです。おすすめです。スーパーマーケットもあります。ここは品揃えが良いです。面白 T シャツ売っている店です。日本ではもうあまり見なくなったマクドナルドの椅子です。フードコートです。パラグアイにはこのようなプロテインを扱っている店が多い印象です。
パラグアイのショッピングモールでした。それでは帰ります。ここのアップルパイは本当に美味しいです。スーパーマーケットアレテに売っているアップルパイです。中はこんな感じです。リンゴがたっぷりと入っております。